サメの朝ごはんもないまあじゃあ言っちゃおうね。要するにもう透明、要するにお尻から透明になるまで、なるほどなるほど、うん、要するに薄い黄色になったら手術 OK。 へえ。それでまあ普通は点滴したりする人いるんだけど、私はいりません。ちょっとでも早く正常に戻りたいから点滴も痛み止めもいりません。で我慢できなかったら言います。いつもこの番組で言ってるけど、私痛さにはものすごく我慢強いんですよ。もう普通の男でもキーっていう痛さでも我慢するんですよ。ところが何されるか分かんないのはものすごく恐怖心があるんです。あ、自分で事前に分かってればいいんだけど。そうだからよくバラエティなんかでもこういう箱があって真ん中に穴が開いてて中から何か出してくれなんてもうとんでもなくできない。なるほど。恐ろしくて、はいはい、向こう側からは見えてもこっち側からは何か分かんない、うんうん、例えばボールであってもね、はい、ただのボールであっても見えないもんは嫌なの。分かってないと嫌なんです、うん、気持ち悪いし怖いから、うんうん、でもその手術はね、要するにもう分かったし何回もやってるから5回目なんですよ。先生に、先生今まで良性だったから良かったんだけど、先生曰くこれが3年後に悪性になるか、10年後にそのままいて10年後になるか分かんないので取っといていいってことは間違いないです。で普通の小さいのはもう置いておきましょうって、成長するかどうか、ね、でまあ血便出ちゃったからまあしょうがないんだけど、でもう私5回ぐらい2年に1回ね、先生ももう体力ないからね、見落とすことがあるから飯塚さん今度はお医者様探すときは自分より年の若い人探す方がいいですよって先生がおっしゃるから、そうですね、私より上だともうヨボヨボになっちゃいますからって言いながら言いながらこうスコープ入れていくんだけど、これ男はいやらしいよやっぱり、まあ、お尻から入れるからね。で入れるときクーッとこうなんか今小腸です大腸ですって言われて、横になって絵描いてあるとこ先生が説明してくれるわけ、今そこ行ってますよって言われても全然わかんないのよ、ちょっくねくねしてるだけだからさ、いてかって思いながら、そしたらあ、ありますねこれ後で見ましょうってあって、はいたどり着きました、ここにありますねって、今度たどり着いてからそっから取っていくから、はいはい、そうすると出てくるときにさっき見つかったやつがあれ見つかんないってなるわけ。はあ、なるほど。今回ちょっと大きいのは10.2、いや1センチ2ミリだったからやっぱ大きいねって言われて、でクリップで止めるんですよ。こうなんかなんていうの、金魚すくい の、はい、の紙貼ってないのあるじゃん、ね、ああいうのが入っていってちっちゃいのがね、で先にあここにありましたねってそこに注射みたいななんか色つけて、そうすると白いこうイボみたいにできてるところが青くなる。でそれポッコン出てるから、それをその金魚すくい の貼ってないみたいなんで、で丸いのでちっちゃいやつもあるでピュッて縮めてプツンって取れる。で取ったやつをそのイボみたいなのが取れちゃう。で取ったやつを吸い込むわけですよ、ポッコンみたいなの。で吸い込んでその後をクリップみたいなのでパチンと止めるわけ。クリップみたいなっていうかこうフランチェスみたいな、そうそう、で止めるので、止めてあれさっきあったのがないですね。それ取りたいんですもんね、さっき見つけたそれ。息止めてくださいって、腸ってやっぱり収縮すごいな、はい、元気ですねとこんなにすぐ反応するから、はい、で息止めたりするとそうじっとでも動いてるの、息止めてもでちょっとちょっと言った時どうしますかね。でもさっきの前たぐらいだから、じゃあ今回はこれだけにしてみますかって3つだったんで、はい、先生曰くできやすい体質なんだ。私先生もうね、一昨年は7個も取ったのよ私、はい、毎回こうでしょうかとかって、でも血便出るからイコール大腸ポリープとはこれはその肯定もしないし否定もできないっていうこともあるんですよ、はいはい、でもこうやって検査をしてあるなっていうのは取っといた方がやっぱりいいっていうんで、そうですか、もう大丈夫です、で取りますよ、この後の処置も聞いてますねって、もう慣れてるから大丈夫ですね、はいとかっつってで待ってて、その後私あんまり首がね、ここのとこ首と頭痛いって言って、その先週も言ったけど
ったら、まあ、C56 は良くないんだけど、この頭の痛さには関係ないっていうか、脳を取ってもらったら脳も異常ないのだし、じゃあもう一回首の MRI 取ってみてくださいと、この痛いのは先生どう説明すればいいですか、人が見ても分かんないから、私の苦痛が人には分かんないんですけど、仕事影響しますと、うじうじすると毎日憂鬱で、で取るはずだったのに同じ病院の中だな、先生あのじゃあこの写真出来上がるまでちょっと待っててくださいって言われたの、その手術室から表でね、約今回は、1時間弱、あポリープの数によって、はい、一昨年は1時間半ぐらいかかったんだけど、で待ってて、先生がちょっと今日 MRI 撮るっつったっけ、はいそうです、これが終わってから1時間後ぐらい、あーごめんなさい、ダメダメ、それはだって金属入れてるもん、そのクリップみたいに止めたのが、そうかそうか、パッチン止めたのがそれは金属になっちゃうんだって、でも2週間後には溶けてその便と一緒に出るんだけど、もうすごいちっちゃいもんだから便こす人はいないでしょって、だからみんな分かんないんですけど、これダメなんですよ、困っちゃうんですけどスケジュールがあったって言って、いやでもじゃあ取らなきゃよかったな今日とかって、いやいやもう取ってもらった方がいいです、心配は一つずつで、その MRI は今度でもいいんですかっつって、で取らないってなって、ことしてじゃあ その結果を見て内科も行くはずだったんですよ、私シェフレとか、まあ、ここでいろいろ言ってもしょうがないんだけど、持ってるからね、こういう病みたいな、要するに人目に見えないけどものすごく辛い病気いっぱいあるわけよ、で待っててそうするとね、そういうスケジュール、他のことでもそうなんだけど、仕事が決まってると私は割と楽なんだけど、仕事前、一番忙しい時なんか1日5本ぐらい掛け持ちしても全然平気な時平気なの、行くぞとかね、よっしゃって変えたりするから気分、映画の撮影とかでワンシーン撮って転勤待ちとか2時間ともうダメ、なんとかならんのか、あなんか変に開くよりはもうポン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 次々に予定が入ってる方がそうなの、医者で、まあ、もちろん待つのよ、待つけど私が手術してる間に今 あのマネージャーが待っててくれてるわけよ、その内科とか外科でね、でじゃあもう内科も外科も無理だから、いやいろいろ湿疹もできてるから、ね、本当にいろいろ相手を上げたくないか何か埋めたわけですよね、埋めた、それでじゃあ皮膚科ちょっと湿疹できてるから皮膚科の先生にも見てもらおう、やっぱりちょっと待たなきゃいけない、待って待って、で待ってるのって結構辛いじゃないですか、ちょっと見えますね、でそんな余裕があるともう歩くも持ってないから本も持って行ってないし、でもお腹空いて水ばっかり飲んでるからさ、で手術も結構横になって結構疲れんのよ、自分も神経っていうかね、でああ取れたと思ってこう引っ張られる、このおへそからぐっと引っ張られる感じはあるからさ、お腹減ってお腹減って、そこ婦人科も近いから子供たちが何か食べたりしてるわけよ、お腹空いてしょうがないけど、その手術の後その夜ね、月曜日の夜はコーンスープの薄いのみたいなしか飲めないのよ、指定のものが、指定のものがあるので、お腹空いてしょうがないから、そういう夕食って書いてあったわけで、前も思い出したんだけど夕食はそれで、朝食は重湯なんですよ、重湯と麩の薄い麩が入った味噌汁が3つ入ったやつを飲むんですよ、で大体次の日もおかゆばっかり、あんまりお腹空いて、マネージャーにお腹空いちゃった、いや我慢しましょう、そうだよね、これ夕飯って書いてあるけど夕飯って何時ぐらいを夕飯って言うのって、天気と一緒だけど分かんない、夕飯って何時ぐらいから夕飯、私は3時ぐらいからもう食べたいわけ、えうちのマネージャーだよ、夕飯って何時ぐらいから夕飯、え1時ぐらいじゃないですか、